マーベルの案件さー。うおおマジじゃん、すげえ。おなじみのキャラクターがいっぱい。マーベルスナップ、スーパーヒーローたちが活躍する最新作のカードゲームよ。これがもうめちゃめちゃ面白いんだ。へえ、そりゃ期待が高まるぜ。遊び方を教えてくれ。それじゃあまずはこちらのチュートリアルをご覧ください。ルールはとてもわかりやすいので、すぐに覚えられると思うわ。おお、いきなりスパイダーマンじゃねえか。かっこいい、めっちゃテンション上がるぜ。それじゃあ早速カードを動かしてみましょう。すげえ、蜘蛛の糸出た。演出も凝ってて素晴らしいよね。と、相手もカードを出してきたな。カードの右上の数字がパワー。現在2対1で、こちらが勝っている状況ね。次のターン、さらに別のカードをプレイすると、ロケーションにパワーを加算することができます。今ニューヨークの下の数字が2になっているが、それが 2+3 で5になるということか。うん、そして最終的にその数字が大きい方のプレイヤーが、ロケーションを勝ち取ることができるよ。ロケーションは全部で3つあって、そのうち2つ以上取れれば勝ちだね。なるほど、カードをどこにプレイするかの選択が大事になってきそうだな。さて、今引いたスターロードには効果があります。タップで確認してみましょう。このターン、相手がこのロケーションにカードをプレイした場合、パワーをプラス3する。私は今回右のロケーションに置いてみるから、相手も右に置いてきたら、パワーが2じゃなくて5になるってことよ。お、これはラッキー。効果が発動し、このロケーションでも優位に立てそうね。さて、このターンで左のロケーションが公開されます。ノバローマ、下に何か書いてあるぞ。カードを1枚引く。このように、各ロケーションにも固有の効果があるのよ。へえ、それは斬新で面白いな。キャラクターカードとロケーションの効果をよく考えて、どこにプレイし、どのロケーションを取りに行くのか、選択と集中が勝負の分かれ目です。めちゃめちゃ奥が深いな。さて、私はメドゥーサを中央に、ホークアイを左にプレイ。メドゥーサは中央にある場合、パワーがプラス2で4になるよ。これで中央の合計パワーは9。左は1ですね。っておい、パワー6のカード出してきたぞ。右のロケーション一気に逆転されちゃったよ。く、誰か来てくれ。遅れてすまない。ピラティスに行っててね。アイアンマン来たー。これは熱い。このロケーションでは、自分の合計パワーが2倍になる。強力な効果だな。おっと、ここで一番右のロケーションが公開されたわね。ブラックパンサーのワカンダ大使館だ。自分と相手の手札にある各カードのパワーをプラスにする。ということはこれで、アイアンマンのパワーが0から2にアップ。よって、アイアンマンをワカンダ大使館にプレイすると、5+2×2 で、合計パワーは14になるというわけだね。よし、それなら右を取り返せるぞ。しかし、パワー級の強力なカードで、今度は左を取られてしまったわ。一進一退の攻防が続いているな。次が最終ターンよ。待たせたな、ハルク、来た。ハルク、来た。パワー12だと？さすがハルクね、これでノバローマを取り返しちゃいましょう。いやでも相手もカードをプレイしてきたぞ。あ、これ取れない感じ？でも中央と右を取ってるから私の勝ちね。いやー、面白い戦いだったぜ。実戦ではこのように、エネルギーがあって、最初のターンのエネルギーは1よ。左上の数字が各カードの必要エネルギーか。最初はコスト1のカードを、1枚しかプレイできないね。ターンごとにエネルギーはプラス1されるわ。そして、ロケーションは左から順に公開されていき、すべてが判明するのは3ターン目ということになるわね。1回のバトルは6ターン、だいたい3分以内で終わるわ。へえ、それはハイスピードだな。他のカードバトルと違い、相手と同時にカードをプレイするから、待つ必要がなく、サクッと遊べちゃいます。ちょっとした空き時間とかにもお手軽にできるのめっちゃいいな。誰でも、どこでも、いつでもプレイできるゲームなので、ぜひ皆さんも一度やってみてください。それでは、オンラインバトルに向けて、オリジナルデッキを制作していこうと思います。お、カードゲームの醍醐味の一つだな。デッキは12枚なのでお手軽に構築できますが、ユニークな能力を持ったたくさんのキャラクターがいるので、組み合わせ次第でいろんな戦術を生み出すことができるよ。今回はどんな作戦で行くんだ？まず、コスト1のカードをたくさん入れて、無駄なく手札を回せるようにしつつ、自分のカードをたくさん出すことを目指すよ。そして、盤面が埋まるほど効果を発揮するカードを採用して、シナジー効果を狙っていきたい。なるほど、手数で圧倒するといった感じか。うん、どのカードも切り札となり得るくらい重要なんだけど、今回特に注目してほしいのが、まず、コスト2のセンチネル、出した時にセンチネルを手札に加える。ふむふむ、確かにこれなら出せるカードの数を増やせそうだな。ジェシカ・ジョーンズ、次のターン同じ場所にカードをプレイしなければ、パワーがプラス4される。ん？これはコンセプトと関係あるのか？まあ見てたらわかるわよ。そして、ホワイト・タイガー。
パワー7のタイガーを別のロケーションに1体加える。これ1枚で2枚出せるわけか。盤面を埋めることとのシナジー効果を期待できるわ。ということで今回はこちらのデッキで戦っていこうと思います。楽しみだぜ。マッチングしました。対戦よろしくお願いします。最初の手札は結構良さそうだな。まずは注目の一つ目のロケーション公開。な、ラフト。このロケーションがカードで埋まるまでプレイした最初のプレイヤーは6コストカードを1枚引く。そのカードのコストは0になる。ってマジかよ。最強クラスのカードが実質タダで手に入るってこと？それは何としても先に埋めたい。今回のデッキは低コストカードが多いからコンセプトとかなり相性がいいロケーションと言えるな。む、やっぱり相手もそこに置いてくるか。どちらがラフトを先に埋めるかで勝負が分かれそうだもんな。さて、二つ目のロケーション、シャドウランド。うわ、忍者出てきた。パワーがマイナス2の忍者を両サイドに1体ずつ加えるのね。さて、現在手札にはコスト1が2枚、コスト2が1枚。結局このターンで埋めれない以上、どっちから出しても一緒だよね。なら私はセンチネルから出して、もう1枚センチネルを手札に加える。そうすることで、次何を引いても、私は3のエネルギーを使い切ることができる。無駄のない立ち回りができそうだな。っていうか相手さん、中央に置いてきたわね。ラフトのカードは諦めたのか？それより、3つ目のロケーションが公開されるぜ。ザハブ、自分と相手の手札に、ランダムなカードを1枚加える。持ってないカード来た。効果は今使っても意味なさそうだな。ちょっと運が悪いわね。だが私はラフトで、コスト6のカードをゲットする。でもさ、このターンで埋めちゃうと、大してパワーを上げれないから、最終的に取られちゃうんじゃね？ふふふ、大丈夫よ。こっちにも考えがあるからね。さて、ラフトの効果条件を満たしたので、コスト6のカードがコスト0になって手札に加わった。なんだかんだでめっちゃ手札増えてるわね。さて、現在ラフトは取れているが、それ以外の2つのロケーションを相手に取られている状況。でもこちらはパワー5のカードをタダで出せる。さらにパワー4のカイザーをプレイして、中央のロケーションを取りに行くわ。さあ、相手はどう出てくるか。な、同じカード。カイザーはコスト1のカードのパワーをプラス1するわ。コスト1が多く入ってる今回のデッキと相性がいいな。しかもこの効果は永続なので、この後に出すコスト1カードも強くなるわ。で、このターンはどうする？選択肢は多いけど、ラフトにはもうプレイできないから取られちゃいそうだ。いや、そんなことはないわ。私はまだラフトを諦めない。え、でもどうやって？このカード、ナイトクローラーは、一回だけ移動することができる。な、なにー。ラフトのスペースが空いた。そこに、ジェシカ・ジョーンズをプレイする。確か次のターンそこに置かなかったらパワーがプラス4だったな。もう埋まっているので確実に条件を満たせる。お前まさか、ここまで見越していたのか？そうよ、相手はこちらのラフトの予想外のパワーアップに、計算が狂うはずよ。アイアンマン出されて数字上は負けてるけど、次のターン自動でプラス4されるから、実質こっちが取っている。相手がラフトを取り返すためには、基本的にはカードをプレイするしかない。一方で私は、すべてのエネルギーを右二つに振り分けることで、盤石の守りを固めることができるのだ。さあ、最終決戦よ。カードの効果が次々と発動。ヒーロー集結って感じがして熱いな。ほんと、素晴らしい演出よね。相手はやはり、ラフトにカードをプレイしてきたか。しかし、残り2枚ではこのパワーさを覆せない。シャドウランドは私のものだ。だが相手も様々なカードの効果をうまく組み合わせて、ギリギリのところまで迫ってきた。素晴らしい戦いだったわ。対戦ありがとうございました。いやー、まさかこっちの盤面全部埋まるとはな。狙い通りの戦いができたわ。同じデッキでもう一試合、対戦よろしくお願いします。今回もセンチネル引けてるのは心強いな。まずは一つ目のロケーションをチェックしましょう。ディスクタワー。このロケーションにカードが移動した時、それを破壊する。そこまで影響なさそうね。ナイトクローラーの移動先にしないようにだけ気をつけるんだぜ。さて、2ターン目。中央のロケーションは、カードのパワーをプラス1するザンダー星ね。とりあえず私はメデューサをプレイするわ。相手はセンチネルを中央にプレイし、3ターン目。な、なんだこのロケーションは。ビッグハウス刑務所。4、5、6コストのカードをプレイできない。ですって？それなら先に、低コストのカードを置いておくべきだったな。相手にもうすでに1枚置かれているから、ビッグハウス刑務所ではこちらが不利か。まあいいわ、私はミスターファンタスティックを中央にプレイ。このカードは隣接するロケーションのパワーをプラス2できる。中央に置くことができれば、合計でプラス4だな。だが相手はこのターン中央にセンチネル。右にもカードをプレイしてきた。取っているロケーションは一つずつ、今んとこほぼ互角ね。4ターン目。低コストのカード3枚出せるから、今のうちにビッグハウス刑務所にプレイしとくのが良さそうだな。いや、私は左を埋める。なんで？
ビッグハウス刑務所にはコスト4以上出せないんだぞ。右は諦めるのか？いや、私はどのロケーションも諦めてはいない。ビッグハウス刑務所も私が取る。おいおい、そんなこと言ったってどうやって。は、まさか。そう、私があえてこのターンに左を埋めたのには意味がある。虎を操るためだ。現在手札にあるホワイトタイガーの効果は、パワー7のタイガーを別のロケーションに一体加える。つまり一つのロケーションが埋まっていた場合、出現場所を確実に指定できる。そういう狙いがあったのか。この勝負私が勝つわよ。強気のスナップだ。スナップ？これに対して相手が撤退を選ばなかった場合、勝った時にもらえるキューブの数が増えるのよ。でも本当に勝てるのか？今んとこ負けてるけど。中央にホワイトタイガーをプレイすることで、パワー7のタイガーを右に出す。そうか、ビッグハウス刑務所ではコスト3以下のカードしかプレイできないから、パワー7は相当強い。キャプテンアメリカだ。く、中央はかなり差をつけられたけど、いでよ、タイガー。狙い通り右を取り返し最終ターンだ。うおー、来た、オーディン。私のデッキ唯一のコスト6カード。その効果は非常に強力。このロケーションにある自分のカードの、公開時効果をすべて発動する。な、それってまさか。行け、オーディン。まずはザンダー星の効果でパワープラス1。ものすごい雷の後、メデューサのパワーがさらにプラス2され。トラ増えたー。どうだ、これが神の力だ。ビッグハウス刑務所、一度もカードをプレイしていないのに、圧倒的なパワーで取っちゃったよ。私の勝ちね、対戦ありがとうございました。いやー、マジで面白いわこれ。高度な戦略性が求められる、究極の心理戦。狙い通りの作戦が決まった時なんかは、アドレナリン出まくりよ。カードゲームとしてのクオリティが高いので、マーベルファン以外の人にもぜひやってみてほしい。カードをコレクションするのも、このゲームの魅力の一つ。各キャラクターカードには様々なバリアントがあります。このアイアンマンもかっこいい。可愛いのもあるよ、チビキャラバリアント。ははは、本当に色々あるんだな。すでに持っているカードは、アイテムを使ってアップグレードすることができます。レア度を上げるごとに豪華になっていって、エピックまで上げるとこのようにアニメーションがつくよ。おお、こりゃお気に入りのカードを育成したくなるな。ということで、いかがだったかな。さすが世界のマーベル。期待を裏切らない、いや、期待を遥かに超える素晴らしいゲームだったな。少しでも気になった人はぜひ、概要欄のリンクからダウンロードしてみてね。カードゲームや頭を使うゲームが好きな人は絶対楽しめると思うわ。今までこういうゲームやったことなかったって人も、マーベルスナップはマジでわかりやすいから、気軽に一度やってみることをおすすめするぜ。多分いつの間にかハマっちゃうわよ、面白いからね。ということで、私たちはこの辺で失礼します。最後までご視聴、ありがとうございました。